はい、はい、別館なんですけどね、今週もいろいろありますけど、文春やっぱりね、裏金問題で、まあ、一見岸田を叩いてるようですけど、はい、脱税ね、はい、というのはありますけどね、これね、皆さんもううんざりしてると思いますけどね、はい、これ見ると、うん、さっきねちょっと、はい、今こう配置前に高島さん話したけど、うん、高島さんと、大谷のね、そう、もう大谷翔平のものすごい金稼いでるじゃないですか。すごいですよ。稼いでるけども、はい、それなりにひたむきにね、ストイックにね、はい、ね、誇りを持ってね、自分の努力あってのことだと思いますよ。本当にこういうのを見るとね、はい、ちょろまかしてね、まあ、岸田総理はじめ、はい、今日の本編の方でもね、どんどん金ばらまいてるって国の国民の金をね、はい、というふうに言いましたけど、まあ、そういうようなことで脱税のね問題でいうとちょっと一つだけ言いますと、私昔ね、はい、まあ、都知事選のね選対本部長やって、はい、やった時、まあ、それで選挙終わって私、その人をねちょっともう人物として見限ってね辞めたんですけど、その後、はい、不明金問題が出たんですね。で、まあ、これ1億、2900万、はい、集まったんですよ、すごいお金集まって、で、まあ、使って5、6000万っていうね、だから7、8000万残ってたはずだったのは、はい、1年の間に、ね、何もやってないんですよやってないのに消えちゃったんですよ。で、じゃあ次の衆議院選挙に出るっつってね、やった時ね、なんでなくなったんだと、はい、横領したって言うんですよ。もう私はそれもちろん会辞めてますから関係なくなってるんだけど、その何とかの会というね、その個人の会なんですけど、そしてそいつの会計責任者がパクったって言うんですよ、横領したって言うんで、で横領した、といったその人間は、確かに私は横領しましたけど200数十万だけですと、あとは知りません、おかしいじゃないかって。さあこれ皆さんね、で私はそれで告発したんです、東京地検特捜部に、はい、一体これどういうことなんだって。今これ言いますね、地検特捜部とかいろいろことやってますけども、これはその自衛隊関係者だったからね、その候補がね、大変なことになる、自衛隊そのものを信用しないことになるとかね、で、横領事件をやるとこれ犯罪もっとすごいです、はい、選挙違反ならだからもうこれもう今もうはっきりバラしますけど、水島さん公職選挙批判できっちりやりますから、横領の方はちょっと勘弁してくださいと。そういう事情があったんです ね。となると何かというと、自衛隊関係者大変なことになるわけ、それも、はい、トップクラスの人にいた人間だからね、だからそこのところは、公職選挙できちっとやりますからと、それと違うんだよと、私は日本に正義を求められてるんだと、当時はまだね、はい、ディープステートの手先という感じじゃなかったから日本の正義はあんたの最後の砦じゃないのかと、しっかりしてくれよと大きい声で出したんです、何度もね、はい、まあ、それはできなかった、で何が起きたかっていうと、はい、結果ですよ、もうこれ途中いろいろありました、結果としてその男の会ねの講演会5500万、はい、使途不明金が出たんです。さあ今回はこれ裏柄に近いでしょ、これ裏柄問題。確かにね、5500万ですよ、すごい大きいでしょ、大きな額ですね。1億2900万集まったうち5500万が使途不明だって言うんですよ、領収書もない何もない、はい、で当人分からないってすっとぼけてるわけですよ、ね、私は知ってます、これ政治家に流れたり自衛隊に流れたり、あるいはある種のタレントに流れたりとか、もっと言えばね、いろんな外国のちょっとやばい勢力と、とかつながりもあるという、出すわけにいかない、はい、ね、どうですか、で5500万使途不明のまま、当人はいずれちゃんと調査して発表したいって言ってましたけど言ってません、はい、でその会解散しちゃったんです、その彼の講演会は。でこれ5500万、皆さんから集まったお金がどこへ消えたか、この自民党の裏側に似てるでしょこれ、はい、確かに裏側ですね、ここは領収書もありません、何もありません、言えません、今の私が言ったようなところで出したら渡しましたとか、出したらまずい人たち、
全部出てくるわけで、そろそろ戦後体制というか外国勢力のつながりとか、うん、こういうものやったら、こんなにまで浸透してるのと、ね、はい、いうことがバレちゃうって、こういうようなことなんですよ。だからもうはっきりね、私はね、あの政治家やらせるんだったら領収をちゃんと取らせてね、うん、はい、やらなきゃいけないし、もっと言えばね、民間は1円でも領収を取って申告しなきゃいけないんですよ。そうですよ、大変ですよ、インボイスね、はいはい、こんなことやらせるのに、なんで政治家こんなすっともげてね、で鈴木というね財務大臣はね、はい、いや党に決めてもらうからね、そういうことさせない、させるつもりないみたいなこと言ってるわけですよ。ダメですよこれ、はい、きっちりやってほしいですよ本当に。こういう連中が今ね、はい、なんだ愛国だ、うん、なんだとかね、うん、有国だ、国を憂うだ、保守だ、ね、なんだかと言ってね、はい、大言壮語してますけどね、はい、こんなのみんなバレましたからもう、うん、ね、はい、国を守る気概があるからってね、何を言ってんだお前はっていうね、いうことになるわけですよ、はい、これが今回の、そういうことなんですね、岸田脱税政権3学人っていうけどね、はい、あの政治資金についてはね、もうこれね、うん、領収ないもの以外はね、うん、ダメだってことに しなきゃダメだと思いますね、しなきゃダメだと思いますよ本当に、はいはい、まあ、というようなことで、はい、あの言いたいと思いますので、はい、こんなもんでございます、はい、そんなもんでございます、はいはい、以上です。